国2000万ヤングマシン読者の皆さん、こんにちは、丸山博史です。そして、鶴田龍二です。だいぶテンション高いですね。もちろん。はい。二人でですね、今立っているところは、はい。砂利の高速周回路。うん、そうです。上のバンクを見てみればわかりますけどね。うん、ここ、時速何キロぐらいで走るんだっけ？ここはですね、時速300。まあ私走りましたね、はい、まあ本来はでも250キロぐらい、まあ280ぐらいまでしか出しちゃいけないとは言われてるんですよね。そうだね、はい、うん、っていうところに持ってきてですね、今回、うん、H2R、うん、そしてトリックスター号 H2R、はい、さらにハヤブサと持ってきてですね、ロードトゥ時速400キロ。おお、どうですか、その400キロオートバイで出すっていう。そうだね、うん、まあでもかなり期待されて作られたね、はいはいはい、今回のその川崎の H2R、うんうん、ね、実際どれぐらいのポテンシャルがあるのかっていうところは、はいはい、個人的にもすごく気になるし。気になるしね、男だったらやっぱりね、うん、ちょっと昔のね、人たちは300キロっていう言葉にワクワクしたけど、うん、俺らはやっぱりね、400キロって聞いた以上はね、うん、どこまでいけるのかなってやってみたいけど、うん、ノーマルのH2R の場合は、まあ、ファイナル上で言うと、本来は、そこまでは絶対出せないはず。そうだね。馬力的に理論上で出せても、ファイナル的にはそこまで本来は出ないはずなんだけど、トリックスター号をやってきたらしいじゃないですか、今回。今回はちょっとね、前回のその、直線。はい。あれから、やっぱりモデファイして、もう少しやっぱりね、スピード出さないと、ダメだなと思ってね。はい。一体、今回、高速周回路で、まあ、何キロぐらい出るかをですね、やってみたいと思いますので、はい、その映像行ってみたいと思います。思います。332キロ。332、はい、で多分ファイナルで作っちゃった。もうレブってますよね。レブっちゃいました、ね、最終的にね。もう一回行きますか。もう一回行きます。クラッチ滑ってるかも、これも。そんな感じだよね。ここで6速入れたよね。入れた入れた。で、もう上がっちゃってて、うん、でもリミッターも効いちゃってるかも。1回ハイギアチェック中です。335キロ。じゃあ次鶴田さん アタックいきます。
3.48 ほぼ変わらないじゃない。 3.48.91 ですよ。あともうちょい350ですよ。微妙なんですか。でも、うん、でも微妙なの。やっぱり5って出ないの。あ、でも35入った。350入りましたよ。あ、でもなんかね、俺の中ではね、うん、俺の中でオートバイで350キロを出せたっていうのはもう一つのあれだから。二輪になりましたか。これはいいと思う。あの、やっぱ350キロって経験してないからね。二輪で350。笑ってる。ちょっと鶴ちゃん、やっぱ意地張ってましたよ。1キロ35、いや約2キロ、うん、ありがとうございます。ちょっともう一回。いやいや、どうぞどうぞ。いやいや、別にマルちゃんがどうのというの、350、ね、ね、キロは超えときたかったよね。350キロの男ということでね。やったー、やったー、前人未到。よしね。はい、ということで、はい、350キロオーバー達成。